よし、やった。一瞬やな。あれ、一瞬。オッケー、ついてきたな。虫いっぱいおるやん。気持ち悪い。ちゃんと食べられるように、前回もう硬すぎたんで虫めっちゃ寄ってくるやん。今回は一応ちゃんとしてちゃんと食べることにします。おい、ぷっ、走りやろうかな。走りやろう。うわ、オッケーかな。もう焼きすぎたらまずいね。オッケー。やべえ、中に落ちた。よし、よし、おい、よし、塩かけます。塩、焼肉塩見えないな。くまモンの塩ね。やっと食えるぜ。いただこう。これは完璧だろう、多分。あ、ちょっと切りにくい。いい感じ。ミディアムレア。塩があんま足りてねえけどうまいっすね。うわ、筋ある。ここ筋ある。で、よし。
ぱ焼く前にフォークでついたのが良かったんだな。すごい食べやすい。前回と同じアンガスビーフですけどね。よいしょ。やっぱでも筋があるな。いや、焚き火あってもあれっすね、ステーキの場合そんなに焼かなくてももう簡単にできるからね。なんか木の器みたいなの欲しいな。プレートみたいなの。まあ石の上に乗せてますけど、この石一応アルコールのウェットティッシュで消毒してありますからね。さすがにこの地べたの石で直接食材を乗せてくるのは抵抗がある。いくら俺でも本当はもっと薄い平べったい石使って焚き火の上で石焼きにしようかなとか考えたんやけどね。まあステーキの利点はすぐ焼ける。デメリットはすぐ冷めるってことですかね。食べきる前にこう冷めてしまってる。ちょっと冷めてるね。冷めてしまってますね。そういう時は再び炙ってから食う。いや、これもう冷めてるやん。冷めてるからこれもう炙って食おうか。炙って食おう。うわっ、けやん。でラストですね。魚おった。魚おった。あ、炭ついてしまった。まあいっか。
これがラスト。寒くなってきた。寒くなってきたぜ。